しゃみをするとき、本当に難しいことの一つだと言います。私たちがくしゃみをするときは、目が自動的に潰れるのですが、これは鼻の粘膜が刺激を受けて、強い圧力が噴出し、細菌や異物まで一緒に押し出されるからだと言います。この時一瞬で時速150キロにもなる強い風が出て、その過程で目を守るために体が反射的に防御の体勢をとることになり、目と鼻、口をつなぐ三叉神経が同時に働いて、目が自然に閉じてしまうのだそうです。だから無理に目を開けたままくしゃみをするのは